ピ漏らし事件がありましたと、インフルエンサーさんと付き合うのはどういう思いなのか知りたいです。皆さんこんにちは。現代のもののけ姫ことまこです。今日は、皆さんからいただいた彼氏に聞いてみたいことを聞いてみたいと思います。そうちゃんが、いるので、そうちゃんのお手手をください。はい、います。では質問していきたいと思います。急に始まる。シャバい回答は出していきたいと思いますが、 NG の部分は NG でいきたいと思います。はい、ではまこちゃんのどんな魅力に一番惹かれましたか？ポジティブ。ポジティブ。ポジティブ。ポジティブに惹かれた。どんなとこが好きですか？だって。ポジティブ。ポジティブ。変わるなんか元気じゃん。元気だと思います。じゃあおいが落ち込んでたら好きじゃなくなるの？落ち込むことないじゃん。わかんないじゃん、今後そんなの。じゃあまこちゃんの魅力とか好きなところはポジティブなところなんですかね。はい。まこちゃんのキュンポイントはどこですか？楽しむ、全力で楽しむとこの差。あ、肯定さ。そうそう、ちゃんとするときはちゃんとするじゃん。私の講演会にも見に来たから、付き合った後にね YouTube 以外の講演のお話をする姿を見れたからっていうのもあるわけでしょ。あるある。それプラス一緒にいる時の差。そう、差がキュンポイントだな。そんな差があると、すごく差を感じるんですかね。差を感じます。なんか私がすごいさ、そうやって言ってさ、まあ見てる人はさ、私の講演会来たことある人がいるから、なんかすごいこうしっかりしたイメージがあるのは分かるじゃん。じゃあその彼氏に対してその差があるって何ですかってなるとさ、めっちゃさ「みたいな「そうちゃんあさも」みたいな、なんかそういうそんなもんじゃん。やめてよ、そんなことしてないじゃん。そんなもんで、そう見えてるみたいな。そう見えてる。見えてないよ、やめてよ。そんなことしてないのに、すごい甘えん坊さんみたいな感じなんじゃん。そう見えてる。そうちゃんからは、してないですよ。してないんですからね、やめてくださいね。何のお仕事をしてておいくつですか？クリエイター。はい、クリエイター。別に SNS をしているクリエイターではないですけども、クリエイター。はい。おいくつですか？27歳。今7個差。7個差ですね。今年は28歳と35歳になる年ですね。どうですか、年上？全然年上感ない。こうやってしてるから、そうしてないよ、してない。ダメもほぼ初めての年下なんでね。でも私はおすすめしたい。なんかこの年齢になって結構自分一人で結構生きていってる系女子は年下に行った方がいいと思う。なんで？やっぱ自分一人で生きていける系女子は自分も結構もう我が強いというか、こだわりを持ってる人がきっと多いと思うわけ。上を目指してしまうってなったら、同じ経営者さんじゃないけどこうバリバリの方を選びたくなるじゃん。ってなった時にどうしてもそこでぶつかり合いが多分生じちゃう、上だとお互いの我が強すぎて。でもそこが年下だとちょっと私自身も許せる。おいも年下だからやってあげよっかって気になるし、なんかこう理解不能なところも年下だから理解ちょっとあんの？まあそんなことも言うかみたいな。まあ年下の方がだからこっちもちょっと寄せやすい、諦めやすいというか希望がある。今のこの27歳の我の硬さはやっぱ柔軟性がまだあるから、そこは崩しやすいなって思うんだよね。だからなんか年下がおすすめです。この年になったらね、27くらいがいいと思います。インフルエンサーさんと付き合うのはどういう思いなのか知りたいです。人前に出る仕事を私はしてますし、私のこうプライベートな空間のお話もしていく中で、それが嫌だなって思う人もきっといると思うんですけど、どうですかっていうことですね。
何も思わない会うまではおいが YouTube してるとは知らなかったし、LINE 交換した時にYouTube してるんだって知ったし、そうちゃん自身は TikTok とか YouTube 見る人間ではあるけれど、やっぱ自分の好きなものしか見ないから、してると言いながらもしてる映像を見たことがないから、してるという感覚にはならなかったわけでしょ、動画撮ってとかお願いしたり、写真撮ってとかお願いしたり、または鶴岡にいた時にだからものすごくいろんな人に声をかけられたのね、イベントの時に、で彼氏さんなんだってなることがやっぱ嫌だなって思う方もいらっしゃると思うんだけども、何も思わない、何も感じないだから何も感じないからお付き合いできるってことだよね、そういう仕事じゃんってなる。でそれに対して何もない、だから不満も何もない。例えばいや僕の顔を出さないでほしいとか。出してもいい。急にどうしたの？やだ。何もないもん別に。まあ世の中のみんなが SNS やってるような時代みたいな雰囲気だからね、いや出さないけど、もう聞かれる、出さないのって。おいおいねなら出さないよ。なんで？ちょっと映り込むぐらいだったらいいよ。がっつりじゃなくてね。こうやって横並びになって「皆さんこんにちは」それは嫌ってことよ。だかまこちゃんそうちゃんでーすら違う、そういうことじゃない。これはあくまでまこちゃんの YouTube アカウントでしょ、においが出るともう2人の YouTube アカウントっぽく見えちゃうじゃん。スタッフの横映りぐらいのイメージ。まあ出さないけどね、付き合っていく上で、心配事などメリットデメリット、付き合ったメリットデメリット、この先の心配事ありますか？車椅子に触れ合えたことがメリット。今まで、なかったから、それをメリットと感じてくれるんだね。面白い。やっぱ普通にね、今会社で電車乗る目に入っちゃう。どういう車椅子乗ってんのかな、どういう形してんのかな、他の人のね、他の人の車椅子を見ちゃうとめちゃくちゃ面白いデメリット、すごい無言の時間が長いんだけど姿勢が良くなくなるかも頑張って出してるのデメリット、本当はないんでしょ？本当はないけど、あげるよく考えて今外でやっぱずっと視線が下じゃん。もともと姿勢悪いのにやめてよ、人のせいにするでも余計こうなるから、ふとした時はずっと下向いてるじゃん。喋る時も下向くじゃん。前向いて喋ったらいいじゃんだから鏡、眼鏡さ、こうこのやつそれだったらいいかもね、よし、心配事はありますか？これ将来、今はさお姫様抱っことかできるけど、できなくなったらどうするんだろうっていう。将来もし今後そう将来があったら、そう年取った時の心配はあるかも。まあそういう時はやっぱヘルパーさんつけたり、あとは家にこうリフトをつけたり、上にそうミーってしたり、まあいろんなリハにあったやつみたいな。なんかそういう福祉用具がございますので、私もだからならないように筋力をしっかりつけ続けるとか、筋トレし続けるとか、なんかそういうことになるんじゃないでしょうか。2人でいる時に一番大事にしてることは何ですか？ありますか？思ったことを言う。それなしとして。それなしとして。それはもう言えなくて困ってんのに。そうなの？そうだよ、みんな嫌われたらどうしよう、怒らせたらどうしよう、こんなこと言っていいのかなっていう中で言いたいことも言えないこんな世の中になってるんだよでも言いたいことを言うね。思ったことは先延ばしにせず言うようにしてますが、文句こぎみたいになってしまってますけどね。文句こぎですか、私は。すごいおいって性格いい悪い？性格いいと思うよ。こだわりが強い。こだわりが強いの。こっちはそんなこだわりがない部分に関しては全部って言うじゃん。こだわりがあるとか言うじゃん。何ですか、2人でいる時に大事にしてること？ない、もうない。それぐらい。ちゃんと言い合うみたいな感じですかね。はい。将来の夢は何ですか？将来ってどこ？直近？ど
どこまでも自分が思う将来。やりたいことしたい。仕事とか趣味とか。趣味はできてる。仕事かな。仕事をもっと充実させたい、稼いでもらわないと困るので。はい、皆さんからの質問次で最後なんですけど、その前にそうちゃんと動画を撮ってからこの間の中で私がだからぴっぴを漏らしましたじゃないですか。おむつしてる彼女をどう思いますかっていう動画を撮ったのね、そうちゃんと一緒に、で別に何とも思いませんよみたいな。でもまだその時を撮った時はぴっぴを見せてはなかった。失敗をまだそうちゃんの前で私はしてなかったわけ、で実際にそこから2回かな、ぴっぴ漏らし事件がありましたと。1回目はお出かけして帰ってる途中にぴっぴを漏らしましたが、あくまでもこう座ってる状態で漏れてるから見てはない、で匂いもした、匂いはした、お片付けに関しては別に何もさせてないじゃん、その時は1回目、2回目に関しては寝てる時、一緒に寝てる時に凄まじい大洪水を起こしまして、私はもう起こすしかなくて、防水シーツが敷いてあったからそのままお姫様抱っこしてお風呂に連れてってもらって、お片付けは私がしたけど、ちょっとだけお手伝いをしてもらったからうんち見ました、なんならうんちちょっとつきました、うんちの匂いが残る中のお布団で寝ましたみたいな感じじゃん、どうでした？正直朝だからそんなに覚えてない。寝起きで起こされて、言われるがままにして、そのまま寝たからあまり覚えてない本当に？うんち見るのも大丈夫？うんちちょっとついちゃったなも大丈夫？結構ついたしね。結構ついた？ズボンだけじゃなくて？全然体にもついてたよ。そのまま寝たの？ちゃんと洗ったよ。実際に目の当たりにしても想像の範囲内みたいな感じ？想像のよりしょぼかった。しょぼかったって何？第2回目は自分にないくらい凄まじい爆発をしたわけですよ、水みたいな、だったね。そう、固形じゃなかったから、お腹下しすぎて、下されたんだけどね、あなたから。なんで？酒飲んだ時だよ。私はお酒飲んだらお腹下すって言っててお酒飲まないって言ってんのに飲め飲めってなって、週末だからね。そう、週末だから飲め飲めって飲ませられて、お腹下すような食べ物いっぱい食べて、それ言いがかりがよくない？そのまま寝て、言いがかりだよそれは。なんか漏らされたようなもんだよもううんこ漏らしてももういっかっていう気にはなってる、正直もう大丈夫よ。私一人だったら、どっちみちお風呂に行くけど頑張って包んで乗り移ってみたいなことをするけど、一歩間違えて床に落ちちゃったり、もっと他のシーツ汚したりってことがあるから、早いね手伝ってもらえるって。だから実際でも本当にもっと赤ちゃんスタイルでお手伝いしてもらったことはまだないから、するまあね、じゃあまた次回そうしていただこうかなと思います。じゃあ最後ですね、ADHD の子供2人いるから、学校とか仕事とかどんな感じで歩んできたのか知りたいっていうような質問がありましたが、これに関しては ADHD 動画を撮りましたので、それを見ていただいた上で質問していただいているのか、見てなくて質問していただいているのかがちょっとわからないんですけど、じゃないと分かんないと ADHD のこと聞かないなと思うんですが、どうですか？見てじゃないと質問来ないよってこと？じゃないと ADHD、でも付き合いましたの時にだけは一回しらって言ったけど、なんでもし見てなかったらその動画見ていただきたいですし、見た上でもっと細かくこういうこと聞きたいなって思ったらまた質問してもらえたらいいのかなと思うんですけど、もっと細かい内容で知りたいなっていう人もいらっしゃるみたいなので、書き出しのメモのやつとかはあれはすごいなって思った。ぐちゃぐちゃはおいだけしかしてないと思う。でもほら書き出しのやつしましょうって X のやつあれは綺麗に書き出すっていうもんでしょ、多分言ってるのは。分からない。整理するためには綺麗に書き出した方が整理できるってことね。一応画像を保存させていただいてます。あれ？はい、いつ何か使えるかなと思って。気が向いたら載せといる。
載せてもいいですあ、本当ですか。いいですよ、 SNS に載せてる画像とか動画はそうちゃんは何を載せられてるか知らないし、本当に付き合うようになって全然出てこなかったけど、たまにインスタとか TikTok に私がおすすめとして出てくる、フォローしてないからね、いまだに、だから何を載せられてるか全く知らない状態ですので、これからも上げ続けていきたいと思います。はい、ということでそうちゃんへの質問コーナーを終わりたいと思います。まあこれ以上何か質問はないと思うんですけど、気になることがあればまた質問をください。ということで、この動画が良かったなと思っていただけたのであれば、ぜひいいねボタンとはいチャンネル登録をよろしくお願いします。では本日も最後までご視聴ありがとうございました。